巨大ガイラ魂動画で一番乗ってられるやつ誰だ。あら、ほんとに喋んないからね。鍵切るわ俺今。なんでバカじゃない。ねえ、ねえ、ね、あーやべえ。やべえ、この罰ゲーム。見て見て見て、イチゴのとこ硬くなってる。ほんとだ。ちょっといい、一瞬だけ。ほぼ悪いじゃん。え、ちょっと、壁復帰。はい、やってまいりました、ミッションタイム。さあ、じゃあ一緒の思いにかけてください。それでは熊さん、よく頑張りました。いや、すごい熊。やった。次のなるミッションはどうなるよ。ダイナタンシーストッキングゲーム。こちらをつけていただいて、一番最初に抜けた人が罰ゲーム、今日まで残った人が豪華賞品になっております。はい、じゃあかぶってください。待って、俺頭でかすぎて入んねえか。大丈夫ですよね、ちょっと寝るやろ、こんねん。はい、ということでですね、これこの人こういうのやりたかったんだろうな。ヘンリーは徐々に、はい、前に行きますので、はい、耐えてください。はい、なんて絵見せてくれてるんだ。さあ、じゃあ行きますよ、せーの、レディースタート。お、まだですね、レベルは1なので。うわー、これ引っ張られる。ちょっと待って、くくくくくく、あ、待って、引っ張られる。いや、全然待って。おー、あ、待って、多分俺余裕なんだ。全然伸びてないじゃないか。あー、引っ張られる。おー、まだ余裕そうですね。これ普通にしんどいじゃん、これ。この状況で首引っ張られるってえらいことよ。ゆっくりゆっくり前行ってください。のりひろちゃんの顔がやばい。顔やばい、マジで。引っ張りが強いな。待って、顔がやばい。もっと前に、もっと前に行ってください。やばいやばいやばい。やばいやばいやばい。待って、待って、のりしお、のりしおさん、のりしお強え。ということで、最初にね、抜けてしまったのはやるっちゃん。罰ゲームを受けてもらおうと思います。のりしおさんが豪華賞品です。2位の方にも賞品があります。やったー、お持ちください。はい、ということでですね、夜食ということで、やばい、いいな、欲しいわ。のりしおじゃない。はい、そして、おりこちゃん、はい、罰ゲーム、手結びます。うわ、手かぶったじゃん。足結ぶのかと思った。手触れないのやばい。いや、それだけでだいぶバランス崩れるよ。何この図。うわー、うめえ。俺は生き返るわ。いや、もうやめて、そういうの。はっ。それではスタートラインに立ってください。ほい。うわー、手触れないのやばい。うわー、やばいやばいやばい、ほんとにやばい。やばい。あ、確かにやばいわ、バランス取れない。本当にやばいっす。あぶね、あぶね。皆さんお気づきでしょうか、休憩が少ないことを。そんな気してました。ということで、ここから3分休憩です。いや、あのね、ごめん、俺のところが一番粉が多い。水足した方がいいと思う。さっきもうちょい緩かったんですけど、どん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 ガチガチになってって、足の裏濡れないんですよ、もはや。じゃあちょっとここ水足さないと吹っ飛んでいかないと。ナイス申告です。じゃあそれでは休憩に行ってください。どんぐらい水入れるのが適正か分かんないんだね。とりあえず適当で。これ入れとくんじゃん、ここに。うん、いいんじゃない。じゃあ行きます。なんかこれでさ、タンカなんか作ればいいけど。あ、だめだ、チョーク通じないもんな。あ、想像以上だ。あ、やっば。あ、終わったか、これ。え、待って、やばい。やべ、水多かったんだ、今のでも。それでは、行ってください。行きます。あー、これだな。うわ、そんなことあった。やっば。待って、やばい、水入れすぎた。やばい、緩すぎる。やばい、待って、ごめん、やばい、ごめん。あーあーあーうまー。あー、やばい、脱落。うわ、マジかよ。マジで調整ミス。調整ミスです。どんぐらい水入れるのが適正か分かんないんだよね。
テキストで。これ、テキストで。待って。いや、今のはね、しょうがない。この辛さ、俺わかるもん。素晴らしい。素晴らしいよ。すごい。け、ごめん。まあ、実質大会じゃないですか。なんで、サブチャンで罰ゲームを受けてもらいます。あの人に罰ゲームの権限持たせるの嫌だ。はい、それでは次のミッションいきたいと思います。お椅子におかけください。はい、それでは次のミッションを運んでまいりました。こちらです。ミニミニお寿司をここに乗せろ対決でーす。制限時間30秒のうちに小さいお寿司を乗せることができるかの勝負でございます。いい勝負だこれ。先攻後攻じゃんけんをお願いします。あ、その前にあなたも。そうだよ、買い物してもらえないと。絶対俺勝っちゃうわ。買い物してあげて。いきます。はい、スタート。はい、頑張ってください。これは意外に難しいぞ。向きも。おー、いいですね。5、4、3。え、乗せればいいだけじゃないの？終了。乗せればいいので4つ、4ポイントでございます。よっ、それではいきます。よーい、スタート。はい、意外にね、難しいんですよこれ。お、調子いいですね。おー、早い。おー、すごいすごい。4、3、8、うわー、素晴らしい。なるほどー。ミッションの勝利でございます。1位の方は足マッサージ機を5分間やっていただきます。わー、でかい。そしてダンベル、ざっけんなよ、2つでございます。うわー、4キロでしょ、合わせて。4キロです。徐々に徐々にレベルが上がっております。ということで、はい、5分間足もみマッサージ、ポテちゃんは4キロの重量。あー、でもいいわ。あ、いい。きっつこれ。4キロ重量。でも僕絶対負けないんだ。いいね、頑張ろう。だいぶ休まりました。全然違いますよね、これ入ると。ありがとう。はい、ということで、やるちゃん乗ってください。はい。うわ、戻ってる。あー、これね。やばいやばいやばい。あ、やばやばい、マジでやばい。いや、これマジで液体になってる。もう喋れないですか。かなり辛いことになってますか。いや、大丈夫。いやー、4キロは答えるね。お腹が空きましたね。もう空腹で倒れそうな感じです。辛いな、エイジ。いや、俺はまだいけるわ。この汗の量、半端ないですよ。はい、ということで、休憩です。えらい頑張ってますやん。大変でしょう。大変だよ。早く楽になっちゃうやん。もう多分、修正さんもそろそろ足踏みしてる二人見てるの飽きちゃったもんでも、一生懸命やってる姿もただただお見せできたらね。そうね。二人ともこれ、難儀な性格してるわ、これやばくないですか、この汗。あー、すごいですね。すごいわ。はい、それでは乗ってください。どうぞ。やば、ふらついてんね、二人とも。足も上がらなくなってきてるでしょう。大変ですね。大変だよ。お察しします。はい、次のミッションに向かいたいと思います。ペットボトルチャレンジ大ラタンシーゲーム。ボトルフリップをやってもらいます。何回成功できるかを、はい、競ってもらいます。世界で初です。そうだろうな。チャレンジスタートです。むずいね。10秒経過しました。おお、残り15秒。4、あと10秒。おお、3、2、1、終了です。おお、6回。6回かよ。ゲームを制した人が勝つような気がする。チャレンジスタート。1回。おやばいですよ。4回。2、1、
終了です。5回です負けということで、ヤルスさん負けでございまーす。あらっす、ここ一番の集中力が光りました。自分で言うんだ。罰ゲームは、はい、頼むよ。いちごちゃんの水入れ見てましたよね。水入れ、水を入れてましたよね。はい。うわ、マジで、うわうわ、マジで。こちらのお水ちゃんを投入いたします。その量えぐいよ。ただですら自分の汗で緩くなってきた。そしてご褒美は、頼むよ、いいのちょうだい、いいの。ウィライ。あー、でかいわ。チャージ、チャージしますわ。俺絶対水入れても負けたくない。おお、頑張りたい。ここまで来たらね。うん、いいよ、どんなのでもやるのが男だ。しかもそれ全部でしょ。はい、乗ってみた瞬間に分かるもんだよね。そうです。さっきさ、いちごちゃんさ、秒で終わってた。終わってた、あいつ。マジでゆるゆるながら秒だよ。負けたくないんだ、こんなの。すごい、いいよ。いきますよ、スタート。優勝です。おめでとう。僕も頑張りました。はい。お前頑張ってね。ということでご視聴ありがとうございます。やり直した方がいい。この度トークマの公式 LINE アカウントが誕生しました。概要欄に URL あります。結構頻繁に僕がみんなに LINE を送信しようと思うんで、ぜひ皆さん登録してください。メンバーの Twitter だったりとか、他の SNS 関係、全部概要欄に URL 貼ってあります。ぜひ Twitter とかも遊びに来てくれたら嬉しいです。